皆さん、2019年のハロウィーンはもう終わったよ。楽しかったか？私は今年も渋谷に行って暴れたかったんですが、結局家で変なコスプレしてライブ配信しました。皆さんは何をしてハロウィーンを過ごしたんですか？やっぱり若者と一緒に渋谷に行って警察官に迷惑かけたんですか？それか、自分の家に行って静かに過ごした？それか仕事が大変でストレスすぎて、もうハロウィーンどころじゃなかった人いましたか？皆さん、実はね、ハロウィーンはまあみんなすごいコスチュームとか買って切って、そして可愛い女の子たちがグロいとか怖いとか、なんかそういうその設定を無視してただエロい服着る気なんだけど、最近地味ハロウィーンっていうのが流行ってる。ツイッターでちょっと最近見てて、これいいなと思って、なんか渋谷で地味ハロウィンイベントも行って、俺は行きたかったけど、なんか予約がいっぱいになって行けなかったんだから、一緒にツイッターで流行ってる地味ハロウィンを見ましょう。地味ハロウィンっていうのはね、なんかあるあるとか、あ、いるいるみたいな人の服を着て、まあコスチュームというほどじゃなくて、もう、あ、こういう人はいるねっていう、木曜日に引きこもって外出なかった人たちは多分思わず地味ハロウィン過ごしてると思うんですけど、まあツイッターで見ましょう。地味ハロウィン2019年、こういうの、あ、これ俺やろうと思ってた。 Person who forgot to take out the trash、 ゴミ出すの忘れて、俺今年しようと思ってた。なんか靴下履いて B さんに突っ込んだ足で、もう本当にパジャマで、なんか燃えるゴミと大きく書いてある袋をなんか持って急いでる、コスチュームしようと思ってたんだけど、結局しなかったけど、私のアイディアがパクられたんですね。時給のいいバイトで調べると出る、まとめて。俺探したことあるからね、時給いいバイト。この外人でもし、バイト必要なんだよ。で、出るまとめでよく見るフリース、地味ハロウィン。こういうのあるよね、絶対、なんかもう、20歳ぐらい、20歳ぐらいの 若くて可愛い女の子がなんか楽しそうに現場にいるような写真いつもあるよね。スライドにテスト範囲が出た時だけ必死で撮影する大学生。これちょっとわからん。俺もアラサーだからわからないのかな。時代が違うのか。手を洗った後に服を拭いた人。ああ、まあ。地味やな、これ。でもあるよね。なんかちょっと。なんか拭くところないとさ、もう手が濡れてさ、ちょっとなんかこうやって振って、あ、でもこれでなんか乾かないなと思って、じゃあできるだけこれで溜まってる水を手から追い払って、その後にこっそりとズボンに拭くんだよね。わかる。缶バッジを交換してほしい人。お、よくわからんけど可愛いね。交換してください。可愛い。宝塚音楽大学の合格発表を見に来た生徒とその親、表情がいい。地味ハロウィン。合格するといいね。タピオカミルクティーを捨てられたゴミ箱。ああ、これわかる。いるよね、これ。こういう人いるよね。普通のゴミ箱なくて、なんか瓶とかのところに捨てる人いるよな。今年は将棋を解説する人で参加し、もう何でもあり。でも、地味ハロウィンは本当に何でもありやな。そして、その自分のアイディアが地味だ、なんかさ、地味であれば地味ほどいけることなんだから、なんか、よく、いいのか悪いか、わからなくなるよな。カウンター7番の人。はい、7番どうぞ。消費税が増える前にたくさん買う人。あ、いるいる。なんか俺コンビニで働いてる時に、そういうタバコの値段が上がる時もあって、その前日すごかったね。みんなめっちゃ買ってた。これからバンジージャンプする人。もう本当に何でもありから。もうなんか路上ライブしに来た人とか、もう全然ありえるね。登山具屋のマネキン。いるよね。悪くない悪くない。この戦争が終わったら結婚する人、いいな。これ地味じゃない、地味じゃないでしょ。あ、でも服が地味やな。というかこの人さ、これこのネックレスつけてるだけでしょ。それ以外関係なくない？服。今年は
リーチはたくさんできたけど、ビンゴできない人わかる。岐阜で子供たちとよくビンゴをやるから、わかる、わかる。俺まあ、大人になって全然そういう切ない切ないっていうか、その、そう、まあ、なんていう気持ちになる。なんか、一番最初にリーチできたんだけど、一番最後にビンゴっていう、立派な大人だから耐えられるんだけど、周りにさ、一番先に、あ、僕リーチみたいなね、元気いっぱいの子供がいて、結局一番最後になっちゃうって、なんかその数分の間のその子供の、あの変化見ていくと、あ、かわいそうと思う。これな、なかなかビンゴできない。エレベーターを、手すりを磨く人。あれちょっと一度やってみたいよね。ちょっと楽しそう。でも絶対こんな若い人やってないでしょ。なんかめっちゃおじさんとおばさんがやってるよね。というかそういうおじさんとおばさんがやってる地味な仕事が結構出てくるよね。ポストロックイベントに参加しがちな人。わかるけどもう地味すぎて。地味ハロウィンのコスチュームなんか絶妙なバランスが必要なんだよね。なんかいるなんだけど、その辺にはいないけどいるような、そのバランスが必要なんだよね。なんか英語のやつもあってね、Camera Assistant for Children's Photo Studio いるよね。なんかでもうまいんだよね。そのスタジオに行ってその子供たち写真撮ってもらったらさ、そういうお姉さんたちうまいんだよね。その子供が泣かない上に、なんかちゃんと見てほしいところ見てくれるように、なんか頑張る。People in e-sports group photos. わかる。思うけど、まあ、俺もゲームやるから全然そういう、まあ、俺もゲームやるんだけど、そういうゲームのプロさ、ゲームうまいのがすごいなんだけど、スポーツ、まあ、スポーツなんだけどスポーツじゃないから、その体格、その体がしょぼいって言ったら失礼やね。まあそういうめっちゃ強そうな体ではないじゃん、みんな。だから e スポーツさ、まあみんなかっこよって、なんか俺強いぞみたいな、あの雰囲気出してるんだけど、なんか体見ると、いやこいつ走れないなっていう。A person who got a shopping cart but picked up less items than expected. あるよね。カゴを取っていっぱい買い物しようと思ったら、あ、案外そんな買い物しなくてもいいか、これだけでいいかと思って、なんかレジに行って、なんかお菓子1個しか入ってないみたいな。A person woken up by Amazon delivery. これめっちゃ俺だってさ、アマゾン欲しいものリストでもう本当にみんないろいろ買ってくれてさ、でいつ届くかわからなくて、もうめっちゃ起こされとった。でもこの起こされ方めっちゃ嬉しい。なんか寝ぼけて、あ、なんだ、あ、ここにサインか、あ、わかった、みたいな感じ。やっぱなんか起こされたんだけどやっぱ嬉しいっていう気持ち。Person who won fifth prize at the company bingo. 会社のビンゴで5番目でしたし。しょぼい。待って、100円分ぐらいしかないでしょ、それ。わかる。なんか、会社のビンゴとかそういうのよくあるよね。あの、まあ、買った人の1番目の商品はすごくいい、良くてみんな、あの、欲しくてみんななんか張り切ってやるんだけど、2、3、4、5番目の商品はさ、なんか、全然しょぼくて別にいらないし、なんか持って帰ることさえもちょっとめんどくさいし、まだ誰もビンゴできてない状況と、もう一人がビンゴできて、なんか一番目がもう取られてる、一番目の商品が取られてると、そのテンションの差がすごく面白い。A woman who came to the barbecue with no intention of helping. 手伝う気もなくバーベキューに来た人。もうほろ酔い飲んでるよね。着いた時点でもう、はい飲むね、あ、飲んじゃったから手伝いできないね。私もそうだけど、ちゃんと俺言うからね、俺の方がマシっては言えないかもしれないけど、とりあえず買い物してる時みんなでバーって、これからバーベキューだぜ、あのなんか川でバーベキューだぜ、海でバーベキューだぜって感じでスーパーに行って、あんまり手伝いたくないからお金多めに出してもいいよって俺が言う。いや俺がただのクズかも、ごめんなさい。 Tired office worker coming home after a long day. いやー疲れて、もうストレスすぎて、もう帰りの電車でストロング飲むしかない。
女の人、恐ろしい、恐ろしい。今日の動画はこんな感じなんですけど、皆さん、来年の地味ハロウィーンに行くんだったら、どんな人にする？私はね、多分、なんか朝の10時に電車乗って、元気にビール飲んでるおじさん。なんか、たまに、そんな、まあ、いるいるというほどじゃないかもしれないけど、たまに見かけるよ。なんか朝の10時、11時、なんかおじさんが電車乗って、なんかビール飲んでて、めっちゃ元気そうで、なんか今からビール飲んでどこに向かってるよ、みたいな。そして、まだ朝だよ。そんなおじさん見たことないんですか？よっしゃ！それじゃあ、みんな、またねー。